スマートニュースをご覧の皆さん、こんにちは。乃木坂46の小坂奈央です。私が水族館に行きたくなる瞬間を3つ言いたいと思います。まず1つ目が癒しが欲しいとき。水族館のライティングとか水槽とかを見てるととってもとっても癒されるので、ちょっとリラックスしたいなっていう時によく行きます。そして2つ目、家族とお出かけしたい時。もういつもお母さんと出かける時とか、いつも水族館に行こうって第一に発して私が言うことが多いです。そして最後3つ目は写真を撮りたい時です。私はよく携帯とか自分でもカメラを持ってるので、そのカメラとかを使って写真を、水族館で写真を撮りに行きます。以上、小坂奈央でした。バイバイ。